通信では申し上げると、静岡県知事のことを聞くんですけれども、元総務官僚の方と、前浜松市長の方が、今、出馬を表明されていて、与野党対立の構図に、なりつつあります。知事は前回、知事とか代表、国民の代表から、前回、リニアを推進する、知事が望ましいというふうな話されていたと思うんですけれども、そういった観点から、この2人についてどういうふうにお考えでいらっしゃるか、維新についてどういうふうに対応すべきだというふうにお考えかというのがあれば、お聞かせください。はい、前回そんなに申し上げて、今立候補を予定されているお二方の意見をお聞きすると、お二方ともリニア推進派ということですから、ここについて大きな争点にはもう僕の中ではならない、僕の中ではならないのかなというふうに思います。リニア推進と反対が大きくこうぶつかるのであれば、当然リニア推進派として維新の会として応援するということは前回申し上げた通りで、その考え方に変わりはないです。ただお二人ともやっぱりリニア推進するというご意見ですので、なので、維新の会とすれば、静岡維新の会のと藤田幹事長が相談して、維新の会としての方針を定めていくということになると思いますので、まずその静岡維新の会と藤田幹事長に任せたいと思います。反対と賛成がガンとぶつかったら、絶対賛成を押すという思いでしたけれども、お二方ともリニア推進を進めていこうと、リニアして推進でやるということなので、またいろんなそれ以外にも、もちろんいろんな争点あると思いますから、ここは静岡維新の会と藤田幹事長にまず任せようと思います。これだったら独立の候補出してもいいんじゃないかとか、そんな感じだったりするんですか。そこも藤田幹事長と静岡維新の会にまずは任せようと思います。はい、ございます。反対派しかいなかったら推進派で出しますけれども、どっちも推進派なので、あとはやっぱりその静岡の知事選挙で。なんか静岡のいろんな論点もあると思いますから、争点もあると思うので、そういったことは静岡維新の会が詳しいですから、静岡維新の会と藤田幹事長がまず決めてもらえれば、その判断を尊重していきたいと思います。はい、ございますでしょうか。よろしいでしょうか。それでは本日は以上です。